超高法事件ナンバー4、8月6日の戦い、工兵19連隊配属小林工兵小隊の爆破口。小林全米工兵総長は8月6日日没後、前面の長池と52高地の中間谷間に多数の敵戦車のたむろをしているのを見て、進んで潜入爆破を愚信した。大隊長平原少佐はその愚信を認め、部下14名を選抜して密かに52高地の本部を出発、敵の警戒網を避けながら敵陣内に潜入した。敵の油断を見透かして報復、敵戦車群に近づき一気に爆破を強行した。装置した黄色薬は見事に爆発して、軌道キャタベラは破壊された。不意をつかれた敵はうろたえ騒ぎ、同士討ちも起きる最中、決死隊はなおも爆破を続けて、その数8両に及んだ。そのうち敵も体勢を整え、小林決死隊を包囲し、火が乱戦格闘中に小隊長以下8名は力尽きて戦死、5名は重傷の身をもって脱出した。ただ一人元気な樺沢衛生兵は小隊長の生死を見届けんもんと、豪気にも52高地に戻り、爆薬を抱えて再び敵陣内に引き返した。暗夜の中に小林小隊長の遺骸を確認し、小隊長を背負い52高地に戻ったと記されている。勇敢な工兵小隊の決死行動はたちまち52高地の周辺に伝わり、第三大隊小兵の士気を奮い立たせ、歩行共同の局地と称えられた。佐総砲の戦い。6日佐総砲での戦いを第6中隊の戦車小砲では次のように記されている。正午頃より馬倉山及び長池東側高地よりの敵重慶砲の砲撃により陣地一帯砲煙に包まれ、陣地少々崩壊する。大隊正面の敵兵力歩兵に大隊戦車100両を数える。15時定米重爆30数機連合して我が陣地の爆撃を開始する。100雷の一陣落ちるがごとく、将兵豪にも深くも降りて難を避けたるも、豪の崩れる者も引きも切らず、各所に将兵の埋もるるものあり、これらをお互いに掘り出すのが一仕事にて、陣地の大半埋没する。これに付接して敵戦車全身に移る。我が速射砲真っ先に射撃を開始する。100発100中、命中極めて正確、ために敵戦車全身を阻止され先制一時止まる。しかれども我が速射砲弾をくぐって数台の敵戦車は逐次近接し、200メートルの近距離に達す。その射撃により4名の死傷者を出す。そのうち2台は速射砲弾の命中により格座したが、他の1台はさらに前進を続けて20メートルに迫る。小隊長持田順位は手塚上等兵、小森谷、羽鳥、佐藤、福田一等兵らに肉薄攻撃を命ず、手塚上等兵らは爆雷を抱えて火を吹く敵戦車に肉薄、爆薬を装着すると同時に戦車に飛び乗り、天蓋を開けて手榴弾を投げ込む。同時に逃走を図る戦車兵2名を刺殺する。また残りの1台は高橋一等兵が低心爆薬を持って攻撃するも、地盤軟弱のため爆発せず、戦車はなおも肉薄しきたる。陣内ために騒然たり、高部総長の指揮する攻撃班は再度爆薬を仕掛けて無限軌道の破壊に成功し、乗員を射殺する。日本軍各戦い